にちは、アミチュレポーターのひなのです。今回は認知症予防と健康推進のワッショイさんに来ました。それではどんなことをやっているか見に行ってみましょう。あー、見てください、皆さんやってありますね。あ、ここにワッショイって書いてますね。それではいろいろお話を聞きに行ってみたいと思います。ワッショイさんの特徴って何なんですか？毎週火曜日にここに雨が降ろうが雪が降ろうがみんな楽しみに集まってみんなでワイワイと、はい、毎週火曜日にやってる。みんなが集まってこう楽しく過ごす日を作ったという感じなんですけれども、はい、最初は認知症予防という感じで、これから高齢者がすごく増えてくるという問題で立ち上げたんですけれども、どういうことをやってはるんですか？もう手足の運動です。紐を持ったり、はい、でこの棒で、はい、体を動かしたりしてます。体の健康のために楽しみにして寄せてもってます。あ、楽しみにして、はい、道具が全部手作りって聞いたんですけど、こちらですかね。はい、はい、実はこれテニスボールをこう毛糸で編んでいただいて紐をつけて足をコロコロしたり健康器具になっているんですが、はい、このお手玉も全部皆さんが、はい、皆さん持っておりますもんね。これ手作りです。手作りで、はい、ワッショイメンバー募集中、みんな来てね。認知予防や健康推進はもちろん、やっぱここに来てお友達がたくさんできて楽しみができるということで、すごくいい場だなと思いました。皆さんもぜひワッショイさんに行ってみてくださいね。